何年前そんなにあった4,000円。デブになったった。え、だってカットしてるでしょ。はい。難しいんだよね、このカット。自分じゃなくてやってもらってる。やってもらってる。なかなか猫のカット難しいんですよね。毛が寝てるから。ごめんね。心臓検査しますね。ああ、こっちの目。良くなったり悪くなったり。なんか目薬は？もうなくなっちゃった。あのあれだけある、あのちょっと大きめの。あ、ワンクリーン。あ、そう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 。それはしてる。うん、それはちょこっとしてるけど。何回ぐらいしてるんですかそれ？1日3回ぐらい。本当あれ3回しとってもこういう。うん、悪くなったらやる。ちょっとこんな風になってきたらやると、やるとちょっと良くなる、ちょっとこっと良くなる。これはその目が悪いんじゃなくて、目の出口の流れが悪いんだよね。ああ。で、目が涙が目の内側からこう、あ、目の外側から内側に来て、から鼻に抜けてくるから涙管って言うんだけど、それがさ。ちょっと狭まってたり詰まったり、もう治らないよね。もうちっちゃい時からずっとだもんね。でもだってもう片方がいいじゃないですか。だから点眼がっつりやれば多分収まるんだよね。でそれだけでも収まらん子は涙管洗浄って言って、でもそれは麻酔かけなきゃいけないからさ、涙管洗浄したら通るんだけど、その後点眼しないとやっぱり一緒のことになっちゃうから、点眼だけでも治る子結構いるからさ。うまい。これくしゃみはしないんだよね、本当に。くしゃみしない。あ、でもね、カット4日ぐらい、先週カットしたんだけど、はい、カットした後に1日2回ぐらいちょっとする。しました。うん。前出した。それまでは全然しなかったけど。あ、ね、そうか、前いっぱい出したんだ。ワンクリーンも出して、抗生剤2つ出してて、インターフェロン出したんですね。そうそうそう。あのチューブのやつが、最初チューブのやつ書いて、やチューブっていうかなんか。はいはい、なんとなく。そうそうそう、それ嫌がってたんだけど、それが一番効く気がする。うん、これが一番効く。うん、長い時間それ出してほしい。だからいいです。あと歯磨きのあのあれも大好きだから、あれも欲しい、ね、そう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 。あれはね、長く効いてるんですよ。長いのやつはね。最初の頃すごい嫌がったけど、最近あれは書いたりとかもしなくなったんで。じゃあその、まあ、一応液も持っててくださいね、はい、これとこれとそれから軟膏と、はい、特に寝る前は軟膏を対策しておくといいですよね。今の半分でもいいですから、はい、今私1センチぐらいやってたけど、はい、5ミリぐらいでもいい。あと耳で多分ね、汚いと思う。で、肛門腺も溜まってると思うでもさ、このカットしたのいつ？カットしたの先週の。でもそこではやってくれない気がする。肛門腺、うん、口は？口は相変わらず臭い。2匹とも臭いな。臭いよね。あ、そうか、口のやつは後にしよう、解決するから。お尻の背中はちょっとやっとかないと。デンタルケアは後でやりますね。首の後ろちょっと待ってた方がいいし、やったことしてるから。そうね、そうね、結構止まってますね。すいません。怒んないの。ごめんね、ちょっと嫌だよね、これ黙ってんの絞られると痛いんで。怒んないの。
広いんだね。そう、左ですね。でも右もちょっとだけなってますね。ビーカンヤングは嫌だったね。でもくしゃみが終了。ワンクリーンと久しぶり。あ、ワンクリーンはあるよ。出さなくても大丈夫。うん、出さなくても大丈夫。それはさ、その、なんだっけ、ワンクリーンでコントロールしてほしい。え、はい、抗生物質使い出したのも絶対3回以上ね、はい、やらなかんけど、はい、ある程度落ち着いてきたらワンクリーンでコントロールしてほしい。はい、3歳、はい、ここ最近抗寄生虫薬はつけてないですよね。12月にさ、レボリューションプラスつけてるんですけど、つけてない。つけてないですか。うん、それはつけます。はい、はい、じゃあ、どっかの部屋。うー、言わないの。うー、言わないの。2番、はい、トイレだけ置いといて。トイレと床ペット。で、おしっこしたら調べたいから。はい、じゃあ行けた。